島県川俣町からやってまいりました。川俣町っていうところなんですけども、みんな住まいがバラバラなんです。一番早く出てきたのは今日午前3時42分30秒に出てきたんです。で、私は午前3時43分20秒に起きてここにやってまいりました。皆さんに会うのが本当に楽しみで、やってまいりました。しばらくの間ちょっとコラバスの演奏、ご視聴していただければと思います。ただいまの曲は「福」という曲を演奏いたしました。続きまして「歌うように語る君ら」という曲を演奏いたします。
ございます。今日のステージ2つのミッションを持ってやってまいりました。一つはですね、ミルカミルカさんをぜひコスキンのステージに、上げて、来ていただきたいなっていう気持ちで、我々が出ればミルカさんも絶対コスキン出てくれば。昨年このステージに、遊びに来まして本当に皆さんにお世話になりました。昨年は司会がいなかったんですね。豊草薙さんがちょっと出れないということで、それでここの席で、一人一人に、一本釣りをしまして、ドリさんありがとうございます。司会本当にありがとうございます。あと藤崎さんどこにいますか？藤崎さん。ありがとうございます。宮崎さん、今入ってきた宮崎さん。ありがとうございます。皆さんのおかげでですね、無事、終了することができました。心より感謝申し上げます。ありがとうさんでございます。実は去年の打ち上げで大失敗した曲がございまして、ぜひこのステージでリベンジを果たしたいなと思っている曲がございます。星の絨毯をやらせていただきたいと思います。
年の小月カポン、皆さん多分タイムスケジュールをご覧になっているかなと思っておりますが、素晴らしいゲストがやってまいります。スペシャルゲストとして、アルゼンチンのスーパースター、ペティコ・カラバハルさんがやってまいります。あと日本のですね、ゲストマヤさんとかサンニーアンですとか、ホセイリチの皆さん、あとなんとしばらくぶりにルシア・シオミさんも来ていただくことになりました。ぜひですね、10月の11、12、13の3連休、川俣にお越しいただければと思っております。それでは最後に「酒場屋」という、ノリのいい曲で締めたいと思います。